誓いの言葉ってあるじゃないですか、結婚式の時に言う。健やかなる時も辞める時もってやつ。結婚式は教会で2人だけで、ウェディングドレスは着てみたかったし。でもあの誓いの言葉って、いい時も悪い時も助け合えっていう呪縛ですよね。その命ある限り心を尽くすっていい言葉ですよね。あの時はなんかうるっときちゃいました。愛し敬い慰め助け合う、口では何とでも言えるじゃないですか。神様には申し訳ないですけど、誓ったからには守ってきたつもりです、男として。守れもしないことを誓ったとてって話ですよ。でも優しい言葉の一つもかけてくれない相手を愛せるか、助けられるのかっていうと、せめていてほしい時にいてくれるとか、ここぞって時に助けてくれれば。もう無理ですよね、今更もうどうにもならないんですけどね。